さん、こんにちは。しおりちゃんのしほです。はい、というわけで今回はね、久しぶりにこちらの机の紹介、あ、机のね、中の中身をね、紹介していきたいと思います。さあ、上ではね、こちらのチラシです。はい、上はね、ちょくちょくね、模様替えしてて、しほちゃん何回かも紹介するんですけど、引き出しあんまりね、してなかったなと思って、今回引き出しだけちょっと見てみようと思います。というのも今ね、また机の上が実はまた模様替えをしてるそうで、ちょっと今ねぐちゃぐちゃっていうのと、あと前回紹介したのよりまたさらに変わってて、それはそれでまたね、今度紹介したいなと思います。なので今日はちょっとじっくりね、引き出しの中をね、見ていきたいと思います。はい、なのでこのアングルですいません。はい、じゃあ引き出しお願いします。まずじゃあ一番上からね、一番使ってる上、うん、ここにね、座るときに、うん、椅子に座るときに必ずここ開けます。開けます。はい、じゃじゃんじゃじゃんじゃん、おおっていうことで、こんな感じですね。なこちらはもう、うん、ここが文房具、うん、あー、文房具ね、いろんなペンとか、うん、友達からもらったペン、うん、シャーペン、うん、ハサミとか、マーカーペンとか、ボールペンとか、うん、消しゴムも入ってるね、うん、いろんな名前だけ気をつけてくださいね。名前書いてあるんだった。どれ？ハサミ。あ、ハサミ。さっき使った？大丈夫。こちらが幼稚園の時に使ってた、うん、ハサミなので、ね、名前が書いてあります。あとが大丈夫かな。あとは大丈夫かな。鉛筆とかも入って、うん、これ前もらったんです、覚えてます？リミからもらった鉛筆です。鉛筆じゃない、ボールペンです。かわいい、キラキラで、ね、次にこちら、あ、なんかポイフル入ってるけど、あ、そう、ポイフル、いつでも食べれる、開けてない開けたものはさすがにね、ちょっとねダメなので、ほら、まだ全然賞味期限いける、うんうんうん、3月24日、ね、開ける前のものがなんか入って食べようと思って持ってきたのかな。そうなんかでもそしたらインテリアにいいかなと思っていやでも食べましょうね、食べ物は。友達が来た時にガチャ食べる、はい、あとこれ視聴者さんからもらいました、ありがとうございます。あ、そうね、これねもらいました、ありがとうございます。消しゴムです。あ、ね、いっぱいもらったんだよね、はい、他にもね。そう、めっちゃもらいました、はい、ありがとうございます、嬉しいです。じゃあそうだ、これもじゃない、この、これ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 もです、これも消しゴム、ね、ちゃんですけど、ね、いっぱい入ってるでね、かわいいんです。めっちゃちっちゃいのがね結構入ってて、かわいくない？かわいいね、めっちゃちっちゃい、全部入ってるんだね。そう、すごい、ありがとうございます、ありがとうございます。で、ま、まだね、あるのでそれはまた後に出てくるのかもしれないので、はい、でね、次にここがシャーペンの芯、うん、これすごいんです。これね、こうなってるじゃないですか、うん、ここをここ動かすと出てくるんです、うん、いきますよ、うん、ほら、うん、すごい、戻すとなくなると。なるほど。あと100均で買った、これが 0.3 のやつ、こっち 0.5、うんうん、0.5 の方が使うこと多いです、はい、で、次にね、これあー、ウィゴー、ウィゴーので買ったマーカーペン、またマーカーペン、マーカーペン好きなんです、私ね。もうやっぱ増えちゃうよね、マーカーペンね、増えちゃう。だから最近、丸付けをマーカーペンでやってるの、うん、で、これリミからもらった、どうしてもしほちゃんにこれをあげたいって言ってね、うん、買ってくれたやつ、友達と一緒のやつと、ギョロメのシャーペンでしょ、うん、ギョロメのシャーペンね、うん、あと同じ時にくれたエイリアンのやつと、懐かしいね、あとまたマーカーペンと、うん、名前ペン、なるほど中に入れてるのね。そう、入れてるの、なんかあった時にすぐに持っていける、うん、で、ここが見づらくないゾーン、これあれだね、なんだっけ、フライングタイガーで買ったケース、はい、スーツケース型の好きね、こういうのね、筆箱もこんな感じなの。そうですこちらにね、見せたくないゾーン、うん、あ、見せたくないゾーンなの、取れてる、え、取れてる、修正テープ、うん、見せたくないゾーンなの、飾ってもいいけど、飾れなかったやつ、うん、あ、こういうやつとか、ごちゃごちゃしてるの飾ると、こうやって、
でもギョロメじゃん。ギョロメで可愛いでしょ。これまたマーカーペン。へえ、キャンディーの形のね。で、これがね、めっちゃちっちゃくて可愛いのり。ほら。あ、可愛い。アラビックヤマトです。あ、これじゃあ水族館が。そう、ジオが誕生日で行った時に買ったやつ。いっぱい詰まってるのね、そういうのね。いっぱい詰まってるので。なるほど。こういうのに詰めなきゃ、うん、なんか。なんか無理だなと思って。まあ、一個一個は可愛いけど、そう。全部一緒に置くとごちゃごちゃになっちゃうから、閉まってるってやつ。そう、それが言いたかった、私は。あと、ここにね、テープがあるんです。あ、セロテープね。あ、ごめんなさい。うん、で、ここに、ステキ。あ、チェキ、ちょっと壊れてますけどね。壊れて使えなくなっちゃったんです。はい。で、ここに、ひまちゃんとお揃いのね。スマホの。スマホのあの自撮り棒です。そうですね。で、これ見て、めっちゃちっちゃいテープ。ちっちゃ。フライングタイガーで買いました。ちっちゃいね。ちっちゃいですね。うん、で、これが、シオが好きな、マスキングテープ。思い出しました。シオが好きなマスキングテープに、友達からもらった、学校の友達からもらった扇子を。すごいね。で、次にここが、この前、ニコプチ買ったんです。あー、そうだね。その時にフロムについてたやつで、うん、これもまたペンですね、うんうんうん、にマスキングテープにメモ帳。あ、これもう入ってたやつ全部入ってたやつ。へー、そう、イングファーストね、しょうちゃんの好きな。大好きだった。大好きなイングファースト。実は大好き。大人になってもイングがあるからいいよね。イングがあるからいいぞ。はい、次はね、ここにね、うん、大きなまとわる空間って300円で買いました。はい、かわいい。で、ここにね、あの匂い玉があります。はい、これ前友達が遊びに来た時、これ隠して宝探しとかやってたの。やってたね、ドタバタと。何やってんのかと思ったら宝探し。結構いつもさ、やってるよね。いや、遊ぶものがないもん。ブームだった。そう、ゲーム。やらないお友達が来ると結構宝探しとかするよね。そう、ゲームやりたい子もいればやらない子もいるから。そう、ね、そう。で、ここにね、定規、三角定規と定規。はい。これ、なんか3年生の時に習いました。懐かしいね。苦手だったやつ。苦手だったやつ。です。はい。ここに、ハートの置物。置物と、重し？あとメモ帳。よく使ってます。これね。うん。あと、時計。時計。これ、絆創膏入れで買ったんですけど、うんうん、意外とこの時計がぴったりあって。なるほど。入れます。はい。で、さらにこれがまた、視聴者さんからもらいました。さっきね、いただいた方と同じ方。すごいね、いっぱいもらったんだよね。ほら、ね、かわいい。かわいい。飾ってます。こちらは、しょうが誕生日にね、ディズニーランド行った時に買ったお土産です。これ何だろう。本当は鍵とかにね、つけてこうやるんです。なるほどね。ここに鍵がつく感じ、うんうん、あ、本当だ、いっぱいキーケースみたいな感じ。キーケース、そう、そんな感じ。ケースじゃないけど、そっか。でもなんか、うん、今キーが、うん、あのランドセルなんかついてて持ち運ばないので、ね、うんうん、飾ってます。で、ここにね、3年生の時使った鉛筆削り、うん、ここ行こうかな。で、ここがね、うん、まずこれが三宝石で買ったライト。ちっちゃくて可愛いでしょ。で、これがクリップ、雑貨屋さんで、ゴミが選んでくれたクリップじゃない？そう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 。で、ここにスクイーズが入ってて、このね、そう、可愛い。これ多分ゲーセンで撮ってる。ゲーセンで撮りました。でね、ここが100均で買ったやつ。こんな感じで、こういうシリーズ。すると、そうだね。シンプルな文房具が好きな翔ちゃんにぴったり。ホッチキスと穴開けパンチ。入ってます。一回しまいますね。はい、お願いします。奥はちょっと見づらいね。奥見づらいね。ここはもう見せたくないぞ。あー、なるほど。収納ボックス的な。うわー、すごい。じゃ、ここ閉めとこうか、早めに。ね。これは別にもう説明しなくて見てすぐ。でも、ここはちょっと、あ、これはちょっとハサミなの。ああ、妖精のハサミ。それ取れる？先にこっち行きましょう。はい、これがね、あの、1年生、2年生の時に作ったやつ。
まだ撮ったんです。夏休みの宿題で構成して触られてすごいなんかビリビリになっちゃったんですけど初めて作ったの自分で。そうだね、まずスポンジから切る作業まか、からやったので思い出深いんだよね。そうだからね、もうなんかね空気とか抜けなくなっちゃってめっちゃなんか触り心地が悪くなっちゃったけど届きます。でこれなんと私の誕生日にねバディさんからもらいました。そうだ、ね、これお気に入りだよね。めちゃくちゃお気に入り、めちゃくちゃ可愛い。赤いもノートとかねこれでもなんかたまにバッグにも入ってるよね。そうたまにたまにというか結構入れてて、お出かけするときに、お出かけするときに入れてバッグに入れてたりしてたね。そうこちらがなんとモバイルバッテリーとイヤホンとかが入ってるから持ち歩いてます結構。他にもねバンダナ洗顔とかするときにやるやつとかノートもくれたりました。ありがとうございます。でこれお守りコレクションお守りコレクション、何これお守りコレクションズ深く張ってるわけだって。おみくじとあとお守りとかが入ってるやつで、なるほどね、めっちゃ昔のが入ってたりします、なるほど。ほら見て懐かしいでしょ。懐かしい。なりなさいった時にこれ多分大吉、大吉そうね、大吉とかいいやつしか入ってないよ、ね、一番だったんです。はい、わかりました。もうおみくじはしまっておきましょう。こういうやつが入ってますね。じゃああとこれがクリップ、クリップ安全ピンも入ってた。おー、ほんとだ。よし、あ、開けそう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 。これもめちゃくちゃ見せたくなりそうです。これピクニックさんで買い放題で買ったやつかな。そうなんです。ほんとに見せたくないよ、一瞬で多分滑るよ、いきます。もう一回もう一回もう一回。はい、じゃあ無言でしまいましょう。皆さんにこれ伝わりましたかね、この。もう一回行きます、もう一回。もう一回、そうそう。わかりましたでしょうかね。電池が見えた、電池。電池が見えましたね。あとなんか、ドクロが見えた。じゃあ、しまっていきます。はい、じゃあ、しまいましょうね、ちゃんとね。本当はこれ、こうなってたんです。ああ、そう。これ、幼稚園から使ってるハサミだけど、やっぱ使いやすいんだよね。めっちゃ使いやすくて。学校に持ってってもいいぐらい。ね。むしろピンクが好きなんで。いや何気に幼稚園の頃ってやっぱ使いやすさ重視のやつしか使わないからいいんだよね。ごめんなさい、名前見てました、はい、最後ここですね。はい、じゃあ最後ここで、あー見える、やばい。でもここもここはいいの。いいよこれね、うん、ペン、みんなにあげようとしたペンを買いすぎて余っちゃったの。そうだね、ちょっと待って、ね、何本が買える、うん、お友達にこんな感じ、うん、かわいい。買ったんですけどみんなにあげたんです、友達とかに、うんうんうん、買いすぎて余っちゃったってオチがありました。そうだ、ね、ごめんなさい。またお友達、違うお友達にあげたらいいじゃん。うんだね、うん、多分だいぶ経ってるよね、だいぶ経ってる、あげた時から。だって4月ぐらいにあげたもんね。あのね、うん、3年生のクラスがお別れの時にみんなありがとうって言った、うん、そうだね、そうそうそうだいぶ経ってて、あとねこれ1年生とかOh my god! 1年生から2年生まで使ってたやつと、あーそうね、してないのこれ、してない、新しい思い出だから思い出なんだね、これね。あーこれあのゲームするときにスマホここ入れて使うやつ、リミガン持ってる。あとこのスライムと、あースライムね、 あとこれで、あー家族、家族写真、写真ママ、家族写真入ってるのそれ、あーほんとだ、待ってね、ママ開封してほら、あーそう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 ママも写ってる、ママここに、はい、あの持ってます。そうですね、あれ前向こうになかったっけ、ピンクラテの箱に入ってなかったこれ、うん、思い出だから、あ移動させたのね、かわいくないですか、うん、分かったから、ママ映ってる、ママ映ってる、映ってる、ちょっと今恋にさ手動かしたでしょ、分かってるんだよ。あとこれ、えあとこれ、あこれね、これで、はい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 、というわけで2段目、はい、お願いします。グミペア、サンジーがおやつだ。